バイオハザード RE3 続きをやっていきます。では、続きをやっていくんですけど、これをさ、キーピックを取ったじゃない。っていうことはだよ。っていうことは、いろいろさ、この錠前、これ錠前が全部開くっていうことなんじゃないのかなーって思うので、戻って回収するという手があるかな。ちょっとアイテム欄は空いてるから大丈夫か。ね、その手はあるよね。ということで、ちょっとかい、こっちだ、こっち、前回は、この、これをね、これを、ボリボリってやったんだよ。やったんだよ。わしがな。よし、じゃあ、行くぞ。回収、いろいろ回収、なんか戻ってこれなそうじゃない？だって。ジルよ、あ、燃何？料復旧させた。よし、いいぞ。次は運行システムの起動だ。鉄道会社の指令室に向かってくれ。あ、どうせ戻るの見るね。場所はあ、分はかるいはずい。はい。本当か？やるね、相棒。さすが一だね。回行ってるからね。誰が相棒よ。ああ、そうか、どうせ戻るのか。はあはあはあ、分かったわかった。どうせ戻るのね。そういう、ああ、まずここにあるじゃん、錠前。これでしょ？これ、ああ、なんかアイテムあったのね。キーピック使う。そうか、これで、あれだ、鉄道を動かすのか。お、ハンドガン。ハンドガン。ハンドガン。あ、ここ巻く？あ、これ、大丈夫？ガンパウダー。あれは？えい！何もない。ちょっとじゃあ、ちょっと今置いてくるか。ちょっといっぱいになりそうだから、一旦ここに置きに行って。ショットガン、いや、ショットガンを持ってた方がいい気がすんな。ショットガンを持ってた方がいい気がする。で、この、ガンパウダーを置いていこう。ハンドガンも、これ一個置いていくか。よし、これでいいんじゃないか。よし。そうよね、そうよね。目的がそうだったわよね。電車を動かすことが目的だったわよね、そういえばね。まだ生きてる人たちがあそこにいるんだもんね。他にはない。他にロッカーはない。まあ大丈夫だね。よし。行くぞ。またゾンさん増えてる。増えてるのやつはないか？大丈夫か？チームないね。くまなく、アイテムはくまなく。あー、こっち行ける？あれ？こっち行けた？待って、こっちから来た？あれ？こっち、ん？あ、ごめんごめん。こっちから来たのね。はいはいはい。こう来て。いるでしょ？いるでしょ？どうせ、どっかに。ちょっと、見るよ。ゾンさんいるんでしょ？どうせ。いないか？いないか？いないね。いないし、いないし。あ、あれか。あそこの、あそこら辺をやったのか。そういうこったな。よし。でもちょっと注意していかないと、突然のゾンビ襲撃に。ゾンビ襲撃、あ、ちょっとちょっと待って。ですね。嘘だろ？ちょっと、おじさん嘘だろ？ネメシスおじさん、ネメおじ、ネメおじ、ちょっと待って、落ち着け。ショットガンを装備するんだ。ショットガンを装備して、ショットガンを装備して、あーちょっとちょっと、あーつててて、あーっと、あーっと、あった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 、ちょっと待って、倒したいけども、こうして、こうして、はい、どこにいる？あ、いたいたいた、目の前、目の前、あ、倒れたぞ、倒れたけども、あ、倒れたけども、リロードしながら、リロードしながら、絶対倒す。どうにら、した。よし、よし、まだか。なんか落としたぞ。よし、倒した。おい。何これ？サプライケース。倒したけど。何？ひざまずけを。おい、倒したぞ。おい、まだ動くか。これは倒したっていい。もう動かない。でも音楽が鳴り止まない。音楽が鳴り止まないから、ちょっと逃げる？逃げる？あの人動いてくる？あの人は、どう？ あの人ずっとひざまずいてるけど、ひざまずいたままだから、とりあえず、じゃあ行こう。
もう行こう。で、ここはいけない、ここはいけない。ああ、嘘嘘嘘、ちょ、ごめんごめんごめんって、ごめんってごめんってごめんって。なんでだよ、なんでだよ、今ひざまずいたろ。ちょっと待って、あ、死んじゃう。危ない。ちょっと待って。一回回復しよう。うわ、デンジャーだから。ちょっと待って。デンジャーだから回復して、使う。リロード、リロードしとこう。このタイミングで。リロード。組み合わせる。あ、組み合わせれないから。もうこのまま逃げよう。逃げよう、ジル。逃げよう。逃げればなんとかなる。いや、さっきのタイミングでもっと逃げればよかったね。来るか？逃げろ。どっちだ？うわー、ジョンさんもいる。変な地図開いちゃった。あ、神回避した。あー、ちょっといないで。ちょ、はい。カルロス、奴がまだ生きてた。生きてるよ。ちょっと、追われてんの。ちょっと待って。行けないんだけど。なんで？あ、行けた。よかったし。あー、セーブはできないの？セーブはできない？なんかあった？なんかある？あー、ビビった。違う。これを何をもらったろう？私は。ショットガンがもう7発しかないよ。調べる。何？ロングマージン。おー、33発まで入ります。よし。じゃあ、これは組み合わせよう。組み合わせ。おー、ロングマガジン。ロングマガジンになった。オッケー。セーブ、よし、セーブした。こっから多分ずっと追われるんだな。あれ？ここじゃない。あ、こっちから来て、こっちか。こっちに行って。うわー、見えん。で、こっち行って。追ってくんだよ。お前らも無視。お前ら無視。来たの。ちょっとお前かい、普通の人。お前もいるんかい。ちょっと待って。わ。ちょっと待って。どこにいる？起きて。なってる。リロードしろ。リロードをして。死ね。嘘でしょ？全然じゃん。ちょ。間違えました。やばい。ちょっと待ってよー。さっき煽ったから？さっき倒したとき煽ったからいけない？ねえ。煽ったからパワーアップしてきたけ？これ。これ逃げ切るとかできんの？一定のダメージを与えれば足止めは可能。しかしそれは時間稼ぎにしかならない。倒せないのか？ファイルの中には重要なヒント。ゾンビの獅子を撃って、うん、知ってる。ちょっとやだ。ちょっと逃げき、こっからか。まあいい。待って、ハンドガンではなく、アサルトライフル、いや、アサルトライフル。もはやハンドガンの時代もう終わった？もしかして。アサルトライフルの時代来てる？もしかして。アサルトライフルの時代が来てるか？いや、アサルトライフルは温存していこう。いけるはずだ。あー、ちょ、ここの錠前も開けよう。ショットガンの弾ちょうだい。ショットガンの弾来い。あー、救急スプレーだから。救急スプレー1個持っとく。でもな、持ってたら使いたくなっちゃうから、救急スプレー温存したい。救急スプレー温存。もう、それは温存する。救急スプレー温存して、行こう。よし、行くぞ。あいつマジで追跡者。
これに行くんだろう。あ、召喚された、召喚されたけど、一目散、一目散にどこ行こう、一目散にどこ行こう。ドーナツ屋に入るか。一目散に逃げれば大丈夫なんじゃないか。一目散ダメだった、一目散はダメ、一目散はダメ。起きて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 、もう逃げよう逃げよう逃げよう。この室内は大丈夫だろう、室内はさすがに。室内入ってくるの、入ってきてる入ってきてる入ってきてる、あ、入ってきてる入ってきてる。ちょっとちょっとちょっと入ってきちゃった入ってきちゃった。だから出ます。あ、ちちち、あー、ゾーンさんもいる、ゾーンさんもいる、ゾーンさんもいる。あ、どこにいる、もうこれ撃とう。ちょっと待って、違う違う違う、落ち着け。これであいつが来るだろう、どうせあいつ来るんだ。あ、ダメだダメだダメだ、みんな、これで、あーっと、いるけども、いるけども、こっちに、あー、来た来た来た、ちょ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 、起きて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 、ちょっとお前かい、お前、忙しい忙しい忙しい、お前もいるかい、お前もいるかい。で、こっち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 に行きたい、こっちに入る、こっちに入る。このビルの中ね、ただしただし錠前はいろいろ開けたいのに全然開けさせてもらえないから、ちょっと一旦こっち、避難する、あー避難する。ここにも錠前あったよね。指令室に着いた、次は何。よし、運行ルートを入力してくれ。オッケー、ちょっと待って、ちょっと待って、そんなことよりちょっと待って、錠前がここにもなかったっけ。ここの中には入ってこないのかあいつ。ただただ違うんで、まだ錠前とかいろいろあったじゃない。あれ、あ、これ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 を、まだ他にもあったよね、いろいろね。果敢にも行くか、回収したいな。ショットガン、よーし来た、ショットガン、ショットガンの弾ありがとう。これで12発か。ショットガンをで装備していこう。違う違う、ナイフじゃないナイフじゃない。で、あなたの状態コーションね、大丈夫、いけるいける、君ならいける。そうか、手榴弾という手もあるな、手榴弾ポイント投げるという手もあるな。いたらな、これいんのかな。ちょっと待って、地図確認、地図確認。ちぇちぇちぇ、ここが操作パネル。ここにもあんな、錠前。出まして、出まして、左ね。出まして。ちらちら、いるんかいないな、よし、今だ。ここに入ります。錠前、錠前、あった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 、あった。ここで、買う。ショットガン、ショットガン520発、ショットガン520発、救急スプレー、はい、救急スプレーでもいい、いいでしょう、救急スプレーでもいいでしょう。他はなかったか、ここは他はないな。ちょっと待って、どこに、あとどこに錠前があったか。鉄道会社、地下鉄はいい、ダウンタウンだな、ダウンタウン、ダウンタウンの中に、え、ここ行ってなくない、ここ行ってない、あ、鉄道指令室、ここへ行けということか。そうか、そうか。はいはいはい。あと、ここも錠前がある。ここ錠前。ここもあるな、確か。錠前。あ、これモニュメントか。錠前がある。地下鉄の方まで戻らなきゃいけないのね。私は今どこにいるんだっけ？で、私は今、鉄道会社にいます。で、鉄道会社にいる。ん？鉄道会社？鉄道会社っていうのは、ドーナツ、わかんねえな。もうわかんねえか、行くか。どこがどこだかわかんなくなっちゃったよ、もう。で、いるの？来てる？これ、これ、これで、この、スーンってやるやつでなんとか逃げれないかな。ということは、ドーナツ屋。ドーナツ屋まで。ちょっと待って、手榴弾じゃない方がいいな。とりあえずは。あ、いたいたいた、やっぱり手榴弾、やっぱり手榴弾、ちゃったって、痛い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 。ちょっと待って、痛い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 、ちょっと置き攻め、置き攻めずるい、置き攻めずるい、置き攻めずるい。ちょっと待って、一旦こっちに、一旦こっちに、一旦こっちに避難、一旦避難、一旦避難して、一旦避難して、入ってくる？ここ。入ってくんの？君。入ってくんの？ちょっと待って、いるから、やっぱりいるから、手榴弾を投げよう。手榴弾を投げる。
しまって、手榴弾を投げるんだが、ちょっと道確認するよ。道確認。こう出るじゃん。これが鉄道会社じゃろ？で、ダウンタウンでしょ？鉄道会社っていうのはどこにいるの？今、私はどこにいるんだ？鉄道会社がここに乗ってないぞ。鉄道会社が乗ってないんだ。ドーナツショップ。でも、ドーナツショップ近いよね。ここが、鉄道、ここか？ここに今行ってこうだから、ドーナツショップまで行きたい。ドーナツショップまで戻って、あ、ここが城前だったのか。ドーナツショップの中まで、でもあいつ入ってきたよな。よし、とにかくちょっと休めば少し回復するから、それで、こう、いたらすぐ投げる。いないんかい。いない、いたけど、よし、開いちゃった。地図開いちゃうやつね。地図開いちゃうやつがあるんだよな。で、こっち。急げだけど、ちょっと一旦こっちに逃げ込む。ああ、一旦逃げ込む。ここまで入ってこないだろう、あいつも。ただ、足音すんな。ちょっと待って。なんか、特にないよな。ちょっと。アサルトライフルで、足止め。いや、手榴弾だな。手榴弾足止めだな。よし、行くぞ。どこにいる？いた。よし。え、食らっても？ちょっと待って。今、あれ、食らってんの？あれ。あ、食らってる。よし。この隙に、足止めしてる隙に、使う。で、何？ショットガン。マジで手榴弾だった。で、どいて、邪魔。待って、どっち行くんだっけ？こっちでいいんだっけ？こっちでいいんだよな。こっちに行くんだもんな。ここに行くんだよな。よし、こっちに行くから。よし、ここでいい。もう動き出した、あいつ。まだだよね。あのゾーンさんたちは避けたいが、こう行って、こっちか。右だな。右だけど、これなんだっけ？おろしはしご。ここら辺はもう全部大丈夫？錠前ないね。よし、錠前ないから、右、ここなんだっけ？ここも錠前。とにかく右に行く。私は右に、スンと行く。スンと行って、この錠前を、この音楽が嫌だな。音楽がもう嫌だ。音楽が嫌です。で、取って、すぐ入る。で、何これ？何？チャーリーくんの人形について？ここで？今た、このタイミングでチャーリーくんの人形について言うの？まあ、読むけど。チャーリーくん人形は、トイ・アンクル社の創業者、ミスター・チャーリーをモデルに作られた、当社のマスコットキャラクターです。創業25周年を記念して、このチャーリー君を可愛い陶器製の首振り人形にしましたよ。職人が一点一点心を込めて作った限定品だから、大切な人への贈り物にもぴったり。家族団らんの中心にいつも笑顔のチャーリー君人形をどうぞ。注意、当製品は大変繊細で割れやすくなっております。決して強い衝撃を与えないようにしてください。よし、このチャーリー君人形を壊していけということか。ああ、宝箱あった。わーい、宝箱を、これは調べる必要があるな。調べといて、あ、間違えた。調べる。これで、あれだ、モニュメントだっけ？あそこに入れる。おー、やった。イェーイ。緑のジュエル。よし。これでだ。ほんでだ。次、あいつ来てんな。あいついるよね、あそこに。ちょっと待って、これ外から見えんな。あれはゾーンさんか。ゾーンさん、まさかこっちにいたりせんよね。ほいで、今ここ行ったから、今度は、ここだな。ここから、こう行って、この鉄道のとこ行けばいいんだな。いやー、果たしてそううまくいくかな？ここ本当に開く？ここ開くやつ？ほんと。開くやつだよね。よし。待って、もう一回。こう出て、そのまま出たら、出て、斜めにもうまっすぐって感じだな。あ、いた。え、そこにいんの？ちょ、そこにいんのは卑怯だろう。そこにいんのは。違う。
そこにの卑怯だと思います。あ、引っかかった引っかかった引っかかった。何やってんのジル。行ってジル行って。うわゾンサゾンサゾンサ、嘘だろ。お前に食われて死ぬのだけはごめんだぜ。やばいやばい、後ろ来てる。影が怖いよ。影が怖い。スターズって言ってる。急げ、地下鉄はもうすぐだ。よし、ここだここだ、行けー、間に合え。わあ、間に合った。お前ここ入ってこれねえだろ絶対。そして焦ってナイフを装備しているというね。もう手榴弾はいいか、とりあえずこうして。もうボロボロですよ。で、ここで、これをはめる。お、全部揃ったんじゃないこれ。何くれんの。あー、サイドバック、ショットガン。あー、でもありがたい。サイドバックありがたい。おー、昔見た気が。うん。いやー、すげえ上だな。よし、これで、ショットガンもあるし、これで、一回、荷物を整理、救急スプレーは置いてって、んで、キーピックはまだ、きっと、持ってた方がいいな。で、あれ？そういえば、まだキーピックゾーンあったよね？こっち側に。開けるの。ここだっけ？あれどっかなかったっけ？あ、こっちは反対に。反対側？あ、これ。これ何？あ、めっちゃ持てるやん、今度。ショットガン来い。手榴弾もいいな、手榴弾。あ、ショットガン来た。ショットガンの弾来ましたね。手榴弾も結構強いね、でもね。手榴弾も、でも3つしかない。でもいい感じじゃないか？いい感じ。よし。それで、じゃあ、今回は、この辺にするか。この辺にして、次回、じゃあ、鉄道を動かすか。ということで、じゃあ今回は、あれ、出たらあいついいんだよな。まあいいや。ではでは、ジルがお腹痛そうにしてますが、じゃあ今回この辺にして、次回は、鉄道会社のとこに行ってパネルを動かしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回お楽しみに。あー、怖かった。いや、全然ビビってないから。全然ビビってない。ゲームが上手になりたいな。もっとみんなに褒めてもらいたいから、コントローラーを握る。でも、いつもお母さんは似ていてばかりで、俺を、